農林水産省環境バイオマス政策課の理事と申します。本日は農林水産省が今年6月に作成公表しました食料農林水産業の TCFD 手引き書について、ご説明させていただける貴重な場を設けていただきましてありがとうございます。まず、農林水産関係者にですね、適用策や食品事業者の方にこの TCFD をご説明する際もですね、このスライドを用いておりまして、日本の気温が100年あたり1.2度ほど上昇している。で、特にその農林水産業は自然相手ですので、気候変動の影響を受けやすくて、2000年以降は高温による米やリンゴの品質低下などがすでに発生して、で、特に最近では降雨量の増加などによって、災害の激甚化の傾向にあります。この TCFD 提言に基づく情報開示を進めるにあたりましても、投資家とか、金融業界からこう言われるから、情報開示するというよりかはですね、気候変動によるリスクを自分ごととして対策を講じてですね、情報開示する必要性やそのメリットをご担当の方々に認識していただいて、さらにその経営層や幹部の方、財務や事業部の方と共有していただく必要があろうかと考えております。ちょっと画面大きくしますね。本日は6月に策定しましたこの TCFD 手引き書とですね、本日閣議決定されました気候変動適用に関する取り組みについてご紹介させていただきたいと思います。この手引き書を作った背景でございますけども、農林水産省はその5月にですね、災害や気候変動にも強い持続的な食料システムの構築を目指しまして、食料、農林水産業の生産力向上と持続性の両立ともイノベーションで実現するための新たな政策方針として、緑の食料システム戦略を策定をいたしました。この戦略を実現するための具体的な取り組みの一つとしてですね、この TCFD 提言に沿った情報開示の推進を位置づけております。TCFD の提言の食料、農林水産業の皆様向けの手引き書の必要性に関しましては、これ昨年度から検討していたところでございまして、6月にですね、こういう畜産物とか農産物などの業種別にサプライチェーンの各段階における気候関連のリスク、機会に関する重要な課題やその事業インパクトを例示した手引き書としてですね、まさに TCFD の入門書として公表したところでございます。で、この手引き書ではですね、この手引き書自体は135ページのスライドで構成されておりまして、まずこちらですね、最初にはその気候変動が食料、農林水産業に及ぼす影響をまず理解いただくということ、そして TCFD のフレームワーク11の開示項目をこちらの方で解説をしまして、こちらの方では農産物、産物など、業種ごとに気候リスク、機会の重要課題を把握していただくために、それぞれのリスクや機会の項目と、具体的に想定されるインパクトを例示して、さらにそれを踏まえて自社の重要課題を特定した後に求められるアクションや、取り組み事例の紹介などを整理させていただいております。で、この手引きを活用しまして、各食品事業者の皆様がですね、気候関連リスクや自社の事業に及ぼす影響について特定をして、情報開示を早期に着手していただきたいと考えているところでございます。食料農林水産業の気候リスクはですね、原料となる農林水産物の収量や品質低下の影響が高く、リスク、機会の把握は、この大企業だけではなくてですね、その原材料の農作物の生産段階、さらにはこちらの肥料、農薬といった生産資材への影響を含めて、サプライチェーン全体で取り組む必要があると考えております。で、気候変動が食品事業に及ぼす影響が重大であることから、投資家、金融機関はその事業者に対して気候関連のリスク、機会に関してその比較可能性は重要ということで、この TCFD フレームワークに基づく開示を求めているといったことを解説をしております。で、TCFD 開示の11の項を要求事項につきまして、この今回の手引きではですね、特にこの戦略の A、B について、食品の各業種のですね、気候変動のリスク、機会の重要課題を例示をしているところでございます。で、金融機関さんの方はですね、この気候変動がこの財務へのインパクトを評価するためには、ゼロエミッションとかカーボンニュートラルといったこの戦略
と、まあ、指標や目標の設定、で、まあ、それに紐づいた、まあ、リスク管理もまあ重要といったようなことが言われております。で、課題感としましてはですね、我々、食料農林水産業の部分は、やはりこのスコープ3の部分が、スコープ1によりも大きいといったものがございます。で、その、やっぱりスコープ3のところの、マネジメントというところが、財務インパクトが大きいのかなというように考えておりまして、まあ、こういったところのですね、把握やマネジメントというのが、まあ、今後の課題かなというふうに考えております。もう一つ課題感としてあるのは、やはりシナリオ分析のところで、ここのデータセットであるとか、まあ、非常に、まあ、こういう、ガバナンスとかはですね、大企業さんすでに取り組まれていたとは思うんですけども、こういうシナリオ分析のところが難しいかなといったような課題を、ところを、まあ、課題として感じているところでございます。で、まあ、この、気候変動が及ぶその自社への影響を分析するその第一歩としては、その移行リスク、物理的リスクについて整理するところから始めて、まあ、重要な課題、マテリアリティを特定することが重要ではないかと考えております。その上でですね、気候関連リスクと機会が自社の事業計画にどのような影響をもたらすのか、各リスクについて考察をして、自社の財務指標にどのように連動するかを整理して、気候関連リスクに対処するために、どのようなアクションを取り得るかを整理していくといったことの重要性を解説をしております。で、食品事業者の事業の特有のこの気候リスク、機会の把握にあたりましては、こちらにあります WBCSD のですね、ガイダンスとですね、あと、やはりその昨年12月に公表されました、環境省から公表されました気候変動影響報告書からですね、例示をしておりまして、それぞれですね、エビデンスのある記述にしておりますので、この各事業者さんがですね、重要課題を特定するにあたりましては、一つ参考になるのかなというふうに考えております。で、手引書ではですね、やはり食品製造業の、品目別の分類に基づきまして、畜産業とか、農産物、こういった形で分類しておりまして、やはりそれぞれの業種ごとにですね、気候関連リスク、機会のですね、特徴についてはですね、ある程度その似通ったものがあるということで、そういったものをですね、網羅的に整理をしているところでございます。例えばこれ農産物を扱う生産加工事業者さんの方ではですね、やはりこの気温の上昇による、例えば果実の、気温の上昇によります、まずは品質の低下や収量の低下ですね。またその、気候変動がもたらす機会としましては、やっぱり果実の栽培テクニックが拡大するといったようなことが考えられまして、そういうことをですね、例示としても挙げているところでございます。はい。で、それぞれの、業種ごとに、リスク、機会については、特徴がございますので、それを、国の方でですね、一つ、リスト化してですね、皆様の業種の方には、こういうリスクや機会ということが、考えられる、ということで、例示という形でですね、気候変動影響評価報告書からですね、引用できるようなものをですね、ちょっと、ご紹介しているところでございます。で、こういう重要課題を特定した後はですね、自社の、経営戦略に具体的にどういう影響を及ぼすかを検討していただいて、で、社内でですね、原料調達、商品供給に関するリスク管理の内容、ガバナンス、戦略、リスク管理、指標と目標で整理して、開示していく必要性について解説をしております。で、昨年度はこの手引書というものの入門書を作ったところなんですけども、本年度についてもですね、この入あの手引書をですね、もっとバージョンアップしていきたいなと考えております。で、昨年度はまさにその重要課題を把握して整理するといったところを重点的に、解説をしたところですけども、本年度はですね、大企業の方向けにはですね、やはりシナリオ分析の手順のところを、もう少し解説していきたいなということと、中小企業の方向けにはですね、リスクや機会への対応策や開示方法について、手引き書として整理していきたいなと考えているところでございます。
中小企業さんの方は、そのシナリオ分析の開示までは求められていないとは思うんですけども、そういう中で、一方ではですね、やっぱりサプライチェーンでリスクがございますので、きちんとですね、中小企業の方もですね、気候変動のリスクを把握をして、それを、まあ、サプライヤーとかですね、バイヤー、まあ、言うなれば、まあ、取引先に対して、まあ、情報開示していくといったことが、まあ、今後重要ではないかというように考えているところでございます。続きまして、本日閣議決定されました気候変動の適用計画における、まあ、農林水産分野についてご紹介をいたします。こちらの方で、今回の改定のですね、まあ、流れを示しておりますけれども、まあ、第2次気候変動影響評価の報告書ではですね、第1回目に比べまして、科学的知見が充実をされまして、農林水産分野では、まあ、前回に比べて約 3.5 倍の、まあ、文献が引用されておりまして、これまでみかんとかリンゴの影響だったについての影響評価があったんですけども、さらにブドウとかですね、あとは水産物、畜産についてもかなりの情報が充実をされました。それを踏まえまして、こちらですね、本日気候変動適用計画の方が改定されたところでございます。具体的なですね、農林水産分野の適用策については、こちらの方で整理されておりますので、お時間の時に見ていただければと思います。あと、農林水産分野の特徴としましては、気候変動がもたらす機会として、例えば熱帯や亜熱帯果実の栽培といったようなこともございますし、例えば餌用の飼料であればですね、二期作ができる地域が増えるといったようなこともございますので、そういう気候変動がもたらす機会をですね、きちんと把握をして、それを、まあ、自社のですね、次の戦略等にですね、まあ、組み入れていただくといったこともできるという分野でございますので、そういったものをですね、情報開示、気候変動がもたらす機会の取り組みとしてですね、ご検討いただければなと考えているところでございます。TCFD の手引き書につきましては、A プラットの方でもご紹介いただいておりますし、TCFD コンソーシアムの方でもご紹介いただいたところでございます。また、政府全体の適用計画の改定に合わせまして、現在は農林水産省の適用計画の改定も進めておりまして、これについても近々公表していきたいと考えているところでございます。以上です。